皆さんこんばんは。ラゴイングマーと申します。本日は極都事変というフリーゲームやっていきたいと思います。どういうやつかよく分かってないんですけれども、獄中の人がなんかするとかそういうあれみたいですね。やってみましょう。ねえ、聞いた？何？また見つかったって。死体飛び降りらしいけど。嘘。それって噂のやつ？絶対そうだって。だってあのビルで飛び降りって噂通りだし。噂って何？ほら先輩言ってたじゃん。向こう町通りの古ビルに幽霊出るって。幽霊？どんな？なんか女の人だって。お早くも動かせる。これがそのハイビルかな。鍵がかかってる。板が打ち付けられている。鍵がかかっている。鍵がかかっている。これ監獄かな。プリズンかな。プリズン。落ちげた。その前に扉。鍵がかかっている。鍵。どこか入れる部屋が出るんだろうけど、一個一個全部鍵がかかってるってめんどくさいところだな。板が打ち付けられてる。冷たい空気が流れてくる。入るか。なんか怖い。何これ。どれだけ頑張っても、どれほど取り繕っても、結局私は私のままなんだと受け入れたくない現実に気づいてしまったから。痛い、ひどい、辛い、醜い、嫌い、寂しい。このゲームにはグロテスクホラー流血表現が含まれています。なんか急に変わったの。六角。では任務内容を説明する。はい。まず南西地区の廃校に向かってもらう。そこでお前がやるべきことは一つ。はい。亡者という亡き者を捕まえろ。亡き者。そうだ。元はどこぞの古ビルに住み着いていたらしいが、被害が出ているとのことで連絡が入った。そこで先日、なんか読めない漢字がいっぱい出てくるぞ。キジタを雇ったんだが、逃げられたらしい。その逃げ込んだ先が廃校だ。尻拭いですか？まあそういうな。キジタとはそれ以降連絡がつかん。もしもの事態に備えてお前に任せるわけだ。亡き者が聖者に手を出すのはご法度。業を積めばやがて変異する。これ以上好き勝手をさせるな。許されざる者には罰を。極卒の名にかけてな。はい、
行ってきます。極卒って何でしょう。どうした？カップが並んでいる。カップが並んでいる。タイプライター。あ、なんか、古いやつ。レコード。針でやるタイプの操作説明。タッシュもできますと。絆創膏を見つけた。これ手に入れたんかな？見つけただけ？これで走れると、早い。あ、霧島。今から仕事？ああ、そっか。今日は手が空いてるし、何かあったら言ってよ。助かる。まあ、大したことはできないけどさ。構わん、俺の仕事だ。それじゃあ行ってくる。そう、行ってらっしゃい。さて、行くか。もういっか、出かけるか。もう着いたいうやつ。なんだこれ。ここしか行けん。あ、ロッカー。下駄箱。なんだこれ。廊下は走らない。いやーはー、いやー。あれ、なんかどこにも行けない感じになってるけど。行けない感じになってるけど、これ、どうすんでしょう。今月の目標。時間を守る。本を読む。音が忘れていて読めない。目標が本を読む。1秒で終わるな。なんか通り抜けて、あ、こっち行けるんだ。よし、まずは女子トイレでしょ。ここ女子トイレに来た。和式、全部和式。機材だけでもね、洋式っていうね。は？ああ、道具入れか。掃除道具入れか。開けっぱなしで行ってみよう。幽霊さんもちょっと恥ずかしいしながらやってるかもしれない。男子便器。男子便所。ここに変なのがいるから、追い払えばいいんだけど、セーブしましょう。体力とか意味あるのかな、これ。いた。なんだこれ。教団。1の2。ここもあんま変わらなそうだけど、こっち1の3か。変わんないんだろうね。変わらん。なんかすげえ音がしたぞ。こっちはいけない。何どこであった？多分あそこのバリケードが抜いたんじゃないかな。なんかいる。なんかおる。田上。なんだ、お前か。来てたのか。まあ、今日はお前のおまけだ。大した仕事はねえよ。さっきの音は？あれは、平原が吹っ飛ばしただけだ。そうか。まあ、あいつはどうでもいいんだが、俺の鶴橋まで持って行きやがった。仕事になるね。追いかけないのか？面倒だろ。これどういう状態？
あぐらみたいな感じで、ちょっとした体育座りを崩したような座り方が。なんだいや。トイレが大好き。てっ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 て。女子トイレはもっと好き。てってってって。なんもない。これ階段かな、違うか。2の1。基本的に机とかは何もないんかな。探るのは2の2。でこう開けるのはここだけ確認する感じで良さそう。2の3。2の3。お、倒れとる。でもスコップ。なん寝てんだこら。ほう、おおお、霧島。怖い。顔が怖い。いっちゃってるよね。何してるんだ。何やこれ、いっちゃってるやつ。お前持ってんのこれ、いつの間にツルハシをスコップにしたんだよ。わからん。あ、そう。なんかいたんだよ。追いかけたんだよ。見失ったけどな。なぜ寝てる。寝てた。なんでだろう。そういや頭になんかぶつかったよな。お、真っ黒クロスケ。あいつだよ。追いかけますか。どこ行ったんだろう。こっち行けない。多分、上行ったんでしょうな。上というか、これなんだろう。違うやつかな。なんか保険してるな。わーお。そういうね、ことは起きてないと。残念だったね。この先は外か。外には用はない。あれどこ行ったんだ。あれどこ行ったんだろう。こっちかな。多分ね、もうこういう場合は、下に書いてみれば、平原が来なかったか。そうや、なんか通ったな。そうか。通った気がするだけ、お前も寝てたんかよ。どこまで行ったんだろう。どこ行った。多分ね、こっちに来たんでしょうねって思うけど、何の変哲もない部屋。ここもいなそうだね。あれどこ行ったんでしょう。どこに行ったのやら。ここでもない。あれあいつどこに。トイレの中でぐっちゃぐちゃになって、なんでもなかった。トイレに黒い液体があんのかと。なんだ。びっくりした。いた。あいついた。いや、ただなんか聞こえるな。なんだこれ、ドックン聞こえるの。あいついる。セーブしましょう。これね、安定のね、セーブ大事。セーブ大事だよ。いた。
しかしそんなにこいつは気になるのか。うん、気になるっつうか。ツルハシ取られたっつうか。まあ気になるんだけどな。何やってるんだ。ちゃんと高めに返しておけよ。まあそうだな。なくしちゃ殴られそうだもんな。てかこいつに取るってんだよな。どうしたらいい？締め上げるか。お、それいい。霧島。そいつちょっとついてみようぜ。そうだな。つくのか？おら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 おえなんだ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 おおなにこれなになになにお、鶴橋あったじゃん。あったー。よっしゃー。じゃあさ、返し行くぞ。そうだな。えあっち行けと。そっか、こっちだったな。あれ、田上がいた。普通にいた。ここでお前がいないとこ普通になってるんちゃうのか？いた、いた。田上。あ、鶴橋、おい。ごめんな。まあ、よろしくやるから。殴らせろ。ごめんなさい。返しても殴られる。ちーでってる。さて、刀足でもするか。すげえ。こいつ、こんなもんか。すっきりしたな。俺はすっきりしねえよ。で、こっち入れると。ここには、ここにはいないか。なんだ。なんか光ってますが、吹いてるのかな？金具？まだ新しいな。ねえ、絶対そうだって。急な改装みたいなのが。それってやばいんじゃないの？課長って奥さんいるでしょ。だって絶対ひいきしてるって。ありゃなんかあるよ。まあ、あの人だしね。どうしてどうしてそんなこと言うの？私は何もしてないのに。壊れた金具を手に入れた。これね、思い出みたいなのがちょくちょくあって、コーナー地図を手に入れる。お、そんでなんかね、なんかなるんでしょうな。こっち多分出るんだろうな。鍵がかかっている。金具、なんか引っかかってるな。なんか使えるのかな？アイテム、金具とか、金具とかで、なんかそのままやるとかじゃないかな。パンソック、コーナー地図。コーナー地図ちょっと見てみるか。3階まであって、構造的にはほとんど同じで、階、職員室、2階理科室、図工室、保健室、料理室、音楽室。6年生までは小学校か。その辺は片付けたぞ。行こうぜ。お前はこの片付けを終わらせろ。俺休む。上行きましょう。こんなことしたけど、よく磨かれているな。何の変哲もない。トントントン。おう。鏡になんか映った。自分の姿が。これ2階の廊下。なんもない廊下長。日々
あ、なんか出るのかなこれ。日々、なんも出ない。なんも出ない。廊下、なんもない廊下。なんか書いてる。どこにも行けないよ。うわ、なんかずっとループしてる。これ戻らなきゃいい。That's power, son. That's power.